スターハンターストーリーズより絆のリオレンス参戦。よく来たなハンター諸君、初めての貴様も常連の貴様も大歓迎。最初にリーダー友をスキャンするのだ。ハンターはリーダー友のカードに書いてある装備を装着するからな。次にサポート友をスキャンするんだ。バトルエリアにいる貴様とリーダー友を助けてくれるぞ。もう覚えたよな。よくわからなければ自分の勘を信じるんだ。モンスターは成長段階ごとに得意なエリアがある。得意なエリアにいるとスキルパワーが大幅にチャージされるぞ。ノーマルレア、本段で共にできるモンスターの一部を紹介するぞ。スーパーレア、なんと強そうなモンスターだ。絶対に共にしたいモンスターだな。ハイパーレア、こいつはかっけえモンスターだ。我が輩も一緒に狩りをしたいものよ。ウルトラレア、おお、すんげえ迫力だ。チームにいたら頼もしいだろうな。レジェンドレア、我が輩も伝説のカードを手に入れたい。そこだ、スカイハイパーレ。強力なモンスターが目撃されているぞ。特別クエをクリアしたらいいものがもらえるかもしれん。もらった、天輪吹雪断罪。そこ、停電時破滅撃。モンスターハンタースピリッツ2トリプルソウル降臨、しゃがりながら。